僕がマクラーレンに来たのはセナと勝負するためだ。僕は互角の条件でセナとタイトル争いをしたいし、マクラーレンホンダもそれを支持してくれると信じてる。もちろんセナだってそれを望んでいるはずだ。フェラーリからマクラーレンに移籍してきたわけですから、フェラーリだって決して勝てないチームではないですから、わざわざマクラーレンに来たっていうのは、セナと戦う、そしてチャンピオンを取るというために来たっていうことですよね。で、それにはちゃんと互角で戦えるようにチームもしてくれるはずだ。セナも自分との戦いを楽しみにしてるんじゃないかっていう、そんなようなことを言ってますよね。ベルガーは希望を抱いてマクラーレンにやってきたっていうのがわかります。そして次はシーズン中盤頃のインタビューです。アイルトンはここ数年で最速のドライバーだろう。彼はしばしばとてつもない速いタイムを叩き出す。まるで僕ならまだまだいけると言わんばかりにね、今僕はその彼と同じマシンでグランプリを戦っている。自分の置かれている立場は分かっているさ。シーズン中盤頃ですから、セナと自分の予選でのタイム差、決勝レースの結果も、もう十分にセナが強いって分かった頃ですよね。で、それを踏まえて、とてつもない速いタイムを叩き出すと。ベルガー含めて、周りのドライバーに実力の差をアピールするように、タイムをどんどん更新するってことですよね。で、自分はそのセナと同じ車に乗ってるわけなので、それでセナに負けていれば、どういう見方をされるのか、もしくはどうしなければいけないのか、そういうことは分かってるよって言ってるわけですね。彼は他のどんなドライバーとも違っている。彼は彼でしかない。それが彼のやり方なんだろう。誰にも彼の真似などできやしないさ。彼は速いだけじゃない。それ以上のものを持っているよ。セナがなんで強いか、なんで速いかということについて、その理由をこう言ってますね。どんなドライバーとも違う。彼は彼でしかない。誰にも彼の真似などできない。彼は速いだけじゃない。セナと自分がドライビングスタイルが違って、それが原因でセナの方が速いとか、そういうことを全然言ってないですよね。もっとそれ以前というか、マインドの部分で何しろセナの真似はできないって言ってますね。根本は情熱にあるのさ。彼はサーキットの中にいても、外にいても、どこにいたって常にレースへの情熱を燃やし続けているんだよ。でもセナほどよく働く男はまずいないよ。彼は本当に全てをレースに捧げているのさ。セナの強さ、速さの源にあるのは情熱だって言ってますね。サーキットから離れても常にレースへの情熱を燃やしている。で、一番重要なのが、セナほどよく働く男はまずいないって言ってます。やっぱりドライビングテクニックうんぬんってことを言ってないですね。それはもっともっと後付けというか、セナの情熱というかマインド、そういったものの後にくっついてくるものという感じなんでしょうね。で、このよく働くという点については、セナは誰よりもテクニカルミーティングが長くて、もう納得いくまで話し合う。で、細かいデータにもとにかく目を通すってことは有名ですよね。サーキットからなかなか帰らない。もちろん長時間働けばいいというものでもないですけど、セナの場合は、その意味のある密度の濃い労働内容で、しかもそれが長いっていうことでしょうね。ベルガーから見ても、その点においては自分との差を感じたんでしょうね。今までがその現役当時のインタビューだったわけなんですけど、今振り返ってみるとこうだったって言ってます。これは MP45B の GP カーストーリーのインタビューを参考にさせてもらってます。抜粋するとこんなこと言ってますね。セナという存在があってもチームの対応は申し分なかった。技術者たちも含めて家族のようなチームだった。不満は一つもなかった。サポートもマテリアルも揃っていた。チームにセナがいるっていうことを考えると、やっぱり色々とセナが優先なのかなって想像しちゃうんですけど、ベルガーが言うにはそうでもなかったんですね。チームの対応は申し分ない。ちゃんとベルガーの要望とかも聞いてくれたんでしょうね。で、技術者も含めて全員が家族のようなチームだったと。で、不満は一つもない。サポートもマテリアルも揃ってる。だからパーツに差がついてるとか、
技術的に何かセナが優遇されてるとか、そういうこともなかったってことなんでしょうね。なので、シーズンが始まる前のインタビューでベルガーが期待していた通り、セナときちんと戦える条件っていうのは揃ってたんですね。で、さらに、こんなことも言ってます。セナの真似をしすぎるとかえってうまくいかなかった。ロン・デニスも口出しをしてきて自分を見失いそうになった。87年から88年のフェラーリ時代が自分のベストパフォーマンス、最も自分らしくいられた。先ほどのシーズン中盤のインタビューでも言ってましたけど、セナの真似などできないって言ってましたね。それがここでもまた言ってるんでしょうね。おそらくセナに勝つにはどうすればいいかっていうことで、セナの仕事ぶりを見て、真似するというかセナのスタイルを取り入れた部分もあったんでしょうけど、合わなかったんでしょうね。で、ロン・デニスもあれこれ口出ししてきて、そうなっちゃうと自分を見失ってしまうと。で、セナに挑むためにマクラーレンに来たわけですけど、結局ベルガーとしては振り返ってみると、87年から88年のフェラーリ時代が自分のベストパフォーマンスだったって言ってますね。結局セナを倒すにはどうすればいいかってことなんですけども、かなり難しい問題だと思うんですけども、やはりセナがすごいからってセナの真似をするんじゃなくて、自分は自分のやり方でそれを高めていって倒すしかないってことですよね。フェラーリ時代の方がパフォーマンスは良かったっていうのは、その時は別に誰のことも気にせずベルガーは自分のやり方で戦ってたんでしょうから、その方が良かったってことですよね。これは1990年当時のベルガーの話をしてるわけなので、この翌年以降、91年からもベルガーはセナを超えることを諦めてるわけではないんですけども、だけどこの時点でもセナを倒すことがかなり難しいっていう風に考えていたんだなっていうのがなんとなくわかりますよね。そもそもベルガーだってかなり速いドライバーですから、そのベルガーから見てもセナという人は特殊というか、もうレベルが突き抜けてる、そういう存在なんだなっていうことがよくわかりますよね。こんな感じで、この90年当時のベルガーはマクラーレンに入って、そしてセナと戦ってこんな気持ちだったっていうのを紹介しました。はい、今回の動画はここまでです。はい、前回前々回と動画の再生回数が良くて、非常に嬉しいです。どうもありがとうございます。これからも皆さんに見ていただけるような動画作りますので、応援よろしくお願いします。チャンネル登録していない方いらっしゃいましたら、ぜひ登録してください。で、高評価、皆さんいつもたくさん押してくれますけども、はい、ぜひ高評価よろしくお願いします。コメントもたくさん書いてくれて本当にありがとうございます。全部返せてなくてすいません。なるべく時間作ってコメント書きますので、私の方もコメント返しますので、ぜひよろしくお願いします。